ちが埼玉県からわざわざ家に来てくれます。イエーイ。もう本当にワクワクしちゃって、もう楽しみで仕方なくて、もういつ来るのかと待ちくたびれてるんです。で、そのついでに今日はウイグルでお客様をお迎えする方法を教えます。今回は私たち一人でお母さんたちとかお父さんたちとかなしで一人で出迎えるんで、もうこの前作ったなんとか、もうドライフルーツとかお菓子など、他にもフルーツなどなどを飾って、この机をおしゃれにして綺麗にして、でそれでお客さんを出迎えます。どこまで行くかな。誰ですか？お友達じゃないの？じゃあ行ってみよう。今行くやっとい。入って。お久しぶり。Assalamualaikum Yasin. Assalamualaikum Yasin. Assalamualaikum. ウイグル人の女の人はこうやって挨拶をします。女の人は、男の人はこんな感じで。あ、このどうぞ。いや、いいですよ、そんな。いやいや、これも来てくれるだけで十分ですから。いやいや、これもウイグルの伝統で、誰かのお家へ行ったら食べ物やお花を持っていくんですよ。だからどうぞ。ああ、そうなんですか。じゃあお言葉に甘えていただきます。いただきます。はい、どうぞ。お先にどうぞ。ウイグル人はお客さんが先に入るっていう決まりもあるんです。これどこにからとこうかな。ありがとうね。座ってどうぞ。どうぞ。座って。遠慮なく座って。アーミン。아멘. 알로하 약속.元気? 元気だよ。お母さんやお父さんとかは元気？元気。じゃあ今それでは初めに手を洗いましょうか。はい、どうぞ。これ何ですか？はい、これはチラッチャーとアプトワーです。で、普通5回か3回手を洗います。はい、3回。リリちゃん、タオルよろしく。普通女の人はタオルをここの腕の部分にかけて渡すんですが、男の人は肩の方にかけるそうです。次はアイナズ。1、2、3、はい。普通ね、これはね、こうやってセットで置かれるんだよ。ここにちょうどはまるようになってるし、飾りとかにもなるし、こんな感じでセットになっています。じゃあお茶持ってくるのね。ここになんか坂っぽくなっていて、ここに水があるんで、普通のお茶碗みたいになってるとかかる可能性もあるし、かかんないようにこうなってる。で、こうやって開けるとこんな感じで水が溜まってます。っていう感じでここに穴も開いて、もう本当に綺麗です。で、これはここの部分が S になって、そんなこぼれにくい。洋服とかにかかったらお客様に失礼だから、そうやって S 型になっていて、なってるそうです。よいしょ。じゃあ気をつけたね。じゃあこれ持っとくね。大丈夫だよ。サリちゃん気をつけて、下の方からこれをくっつけてあぶくが出ないようにしないと
お客様に失礼だよ。これであげるんだよ、ビリちゃん。はい、この上に置いて。これまず下に置いていかないと。両手で、そう。どうぞ。ありがとう。そう。愛ちゃん、もらい方うまいね。サリちゃん、くっつけて、さっきも言ったでしょ。ストップ。いいわよ。多くなっちゃうよ。ありがとう。アイナズも。あと私たち。はい。どうぞ遠慮しないで飲んでいいよ。じゃあ。一つピアラーが足りないよ。美味しいね。これはなんかいいよ。あ、そういえばさっき準備したやつ。じゃあ私とリナラ持ってきよこれって何ですか？それは夏目ですね。やが。辛いコーラどうぞ。おいしいサラダだよ。さっき作ってた。サリこれ下に置いといて。あ、これ私たちが作ったなんでしょう。はいどうぞ。ゆいちゃん、スプーンも忘れちゃいけないよ。あ、そうだった。もうあれしない。そうでも入れちゃダメよ、アイくん。どうぞ。ありがとう。食べてみて。私が初めて作ったから。まあ美味しいかはわかんないけど。じゃあ遠慮なく。そう。なんか塩が足りないな。そう？初めてにしては上手だね。ありがとう。本当に塩が足りない。うわ、本当だ、塩入れるの忘れてた。じゃあ塩持ってくるね。いや、今入れても遅いよ。遠慮なく食べてよ。せっかく作ったんだから。そう？全然食べてなかったじゃん。お母さんが心配するからそろそろ帰るね。そうなんだ。じゃあいいよ。だけどちょっと待って。はい。これから2人にシャルキネル先生の勉強コーナーをやる時間なんだ。一緒に参加しない？やりたい。やりたい。じゃあシャルキネル先生の勉強コーナー終わってから帰ってね。はーい。シャルキネル先生の勉強コーナーその10。今日はアイナズやアイちゃんも加わってこの4色を覚えて色は終わりにしていくよ。ところで色は藍。忘れてないよね。それでは覚えていくよ。藤色すすん藍。灰色キューラン。黒カラーラン。白アークラン。白アークラン。白アークラン。黒カラーラン。黒カラーラン。灰色キューラン。灰色キューラン。藤色すすんラン。藤色すすラン。それでは次はまた藤色から言っていこう。藤色すすんラン。藤色すすラン。灰色キューラン。灰色キューラン。黒カラーラン。
言って終わりにしよう。白、アクラン黒、コローラン、灰色、キューラン、藤色、セスンラン。じゃあ今日の授業はここまで。リクエストやコメント、チャンネル登録もよろしくお願いします。グッドボタン押してね。バイバーイ。じゃあ私たちそろそろ帰るね。ちょっと待って、お土産持って帰って。ありがとウイグルでは何かを持ってきたら返すという文化もあるんだよ。だからお母さんたちに渡して一緒に食べてね。はーい。お見送りしてあげる。ウイグル人はお見送りも忘れないでやるんだよ。